平の清盛ら。人間どもへ、完全なる我に。今こそ我らの真の力をオロチに示すのだ。地方よりたかられてはかなわぬ。あれが死の悪い敵の心臓を知るのだ。次は負けない。全力で参りますよ。エッション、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 エお見事。わしがかなう相手ではないわ。そう、打ち取った。いやー、大したもんやな。こいつなんて強さだ。エクション打ち取った。オロチ、まだ力を出し切ってはおれない。サミットで命を無駄にはできぬ。エクション打ち取った。いやー、大したもんやな。破壊の限りを尽くしましょうぞ。これ以上は進ませんぞ。ひとまず撤退だ。エクション打ち取った。お見事。ソブーン上級にて誠に執着。お前の相手は俺だ。こいつなんて強いな。エクション打ち取った。破壊の限りを尽くしましょうぞ。まがまがしき魔王よ、今こそ剣の裁きを下す時だ。またいつもね、術者を倒せばおしまいでしょ。何時にはいつか天罰が下る。エクション打ち取った。遅れを取るな。我らも続け。ゲスレイ、レイトの狼藉は許さぬ。エクション打ち取った。我が部、わしはうがい。これほどの腕前とはな。エクション打ち取った。さすが、やっぱり違うね。ここは鬼もならぬ。エクション打ち取った。お見事。これはどうにもならぬ。エクション打ち取った。破壊の限りを尽くしましょうぞ。遠慮はいらぬぞ。いざ。終わりだ。俺が相手になるぜ。ここは逃げる。エクション打ち取った。お見事。落ちたむよ。そうね、貴様しい。呪い、ここは引かねばなるまい。エクション
打ち取った。いや大したもんやな。この信長が魔王の荒なのか。我が波動を遮る者は今度は負けねえからな。一瞬を打ち取った。魔界の限りを尽くしましょうぞ。ウヌの名信長の胸に刻むのか。敵将を打ち取った。女私にくれてやる命はない。敵将を打ち取った。いや大したもんやな。破壊の限りを尽くしましょうぞ。ここまで力をつけるとは誤算だぞ。その点が多いな。我らが出ればな。オロチ、英語不死の呪いを抱き戦界に戻るがいい。力が抜けてる。ここは引かねばなるまい。敵将を打ち取った。破壊の限りを尽くしましょうぞ。私と手合わせ願おう。魏王の将から教えて。次は負けない。戦には頭も必要ですよ。敵将を打ち取った。終わりだ。遅れを取るな。我らも続け。次もあれば負けるか。敵将を打ち取った。おのち、まだ力を出し切ってはおるまい。ここは逃げるが上策。敵将を打ち取った。破壊の限りを尽くしましょうぞ。私では止められぬ。敵将を打ち取った。遅れを取るな。我らも続け。愚かで、私に勝てると思う。魏王の処方から教えてやる。いや大したもんやな。こいつ、私に傷を負わせる。敵将を打ち取った。負ける日もある。敵将を打ち取った。お見事だ。さすが、やっぱり違うね。我が味わうがいい。ここは引かねばなるまい。敵将を打ち取った。戦つ総身の力をこの一戦に捧げる。目指すはオロチ。鉄どもに用はないわ。終わりだ。他の牙を見せてみるか。お見事。シャータルの引き際もわきまえねば。敵将を打ち取った。オロチ、まだ力を出し切ってはおるまい。胸を怪我したか。敵将を打ち取った。破壊の限りを尽くしましょうぞ。彼を超えていけ。お見事。俺の怒りに触れたな。置いておけ。敵将を打ち取った。いや大したもんやな。犬死にこそ抱きすべきものだ。敵将を打ち取った。さすがやっぱり違うね。私がダッキちゃん守ったんねん。
ありがとう、ヒミコ。今のうちに結界を解かなきゃ。あれこそがオロチの力よ。負けられぬ。いざ勝負。てやられた。勝負打ち取った。遅れを取るな。我らも続け。正義や大義で世は収まらん。オロチを教えてやれ。全ての力、生かすも殺すも。お前が遊んでいるほど暇ではないのだ。敵将を討ち取った。オロチめ、まだ力を出し切ってはおるまい。信玄公、謙信公、皆さんお待ちかねですよ。赤いの限りを尽くしましょうぞ。お主の役目は済んだ。ロミへ帰らんか。終わりだ。我が輩は半人半魔の身。命の消し方を知らぬのだ。強いの。感心したわ。敵将を討ち取った。お見事だ。勝ち気もあれば負ける日もある。敵将を討ち取った。いやー、大したもんやな。さすが、やっぱり違うぜ。我が虎の軍略、味わう悪い。この剣士、イシャモンが自信なり。我が地を見せて。終わりだ。我に味方せず。敵将を打ち取った。破壊の限りを引き出ましょうぞ。次は負けない。敵将を打ち取った。お見事。引きやられた。敵将を打ち取った。破壊の限りを尽くしましょうぞ。知略あれと勢いには勝てぬか。敵将を打ち取った。お見事。破壊の限りを尽くしましょうぞ。復活早々すみませんがね、倒させてもらいます。貴様にその力がある。なんとここらでもかかってこい。破壊の限りを尽くしましょうぞ。終わりだ。一晩絶対だ。敵将を討ち取った。いらず役者もよ。誰起訴しよう。これで終わり。もっと楽しめると思ったのにな。完全速天族様の力完璧いたします。敵将を討ち取った。者たちよ、武を磨き、再び挑め。